ここでは、累乗同士をかけたり、累乗同士を割ったりしたら、それとか累乗の累乗とかはどうなるかっていうことを話していきます。で、実際にこれちょっと問題を使ってやってみましょう。A の2乗かける A の4乗ですよね。これが A の何乗になると思いますか？まあ、なんとなくわかるかもしれないけど、ちょっと確かめてみましょう。A の2乗は A かける A ですよね。わかりやすいように括弧をちょっとつけておきます。で、A の4乗は A が4つですよね。なので、これ A が全部で6つあるので、これは A の6乗です。大丈夫ですか？じゃあ、例えば A の3乗かける A の2乗はいくらになるでしょうか？これもちょっと書いてみましょう。こうですよね。 A が 1,2,3,4,5 個あるので A の5乗です。決まり、気づきましたか？ここの指数の部分を足し算してあげれば、累乗同士をかけた時の指数が出せるわけです。なので A の100乗かける A の100乗だったら A の200乗になりますよね。大丈夫ですか？この決まりちょっと覚えておくと計算が楽です。じゃあ次、2番みたいに累乗を累乗で割ったらどうなるかってことですね。これ多分今の話を聞いたら思いつくんじゃないかな。累乗を累乗で割るとどうなるかってことですね。やってみましょう。 x の5乗割る x の2乗です。で、これ書き直すとこうですよね。割るの後が分母に来ます。書き直すとこうです。えい。そうすると約分ができるので残る x は上の3乗だけです。なので答えは x の3乗。なんとなくわかりましたか？うん、そうですね。この 5-2 をした3がここに来ているわけです。なので例えば x の10乗割る x の2乗だったらこれは x の8乗です。10割る2しちゃダメですよ。ここ8乗になります。累乗を累乗で割ったらここに来る答えの指数は引き算で求めることができます。3番もやってみましょう。3番はA の2乗っていう累乗をさらにそれを3乗したら、つまり累乗の累乗はいくらになりますかっていうことですね。これもちょっとバラバラにして考えてみましょう。 A の2乗は A かけ A ですよね。これが3つあるってことです。なのでこうなるの分かりますか？なのでこれ結局6つあるので A がA の6乗ですよね。うん。もう一個実験をしてみましょう。A の4乗の2乗だったらどうなるか。A の4乗は、こうですよね。4つ。これが2個あるので、こうですよね、式は。となると、これは A が8個あるので、8乗です。なので、A の2乗を3乗したり A の4乗を2乗したり累乗を累乗した時の指数っていうのはこの掛け算で求めることができます。なので A の6乗の4乗は A の24乗ですね。 6×4 をすると。累乗の計算の決まり、計算が楽になるので決まりをしっかり覚えておくようにしましょう。